ワールドカップのお金、衝撃1兆円。これが1回のワールドカップで FIFA が手にする金額です。正確には2026年大会の収益予測はおよそ1兆5000億円です。サッカーの試合を1ヶ月やるだけでこれだけの富が動きます。しかもこの数字はたった30年で7倍に膨らみました。なぜそんなことが可能なのか、今日はその仕組みを解読します。推移1994年のアメリカ大会 FIFA の収益はおよそ2000億円でした。それが2002年の日韓大会で3000億円、2010年の南アフリカ大会で5000億円、2022年のカタール大会では1兆円を超えました。30年弱で約7倍です。この成長を支えた理由は大きく3つあります。1つ目は衛星放送の普及による放映権市場の誕生です。2つ目はデジタル化によるストリーミング参入です。3つ目は中国企業をはじめとする新興国スポンサーの爆発的な増加です。この3つの波がそれぞれのタイミングで重なったことで収益は右肩上がりを続けました。内訳ではその収益はどこから来ているのか、内訳を見てみましょう。大きく4つに分かれます。1つ目は放映権です。2022年大会では全収益のうち約 45%、 およそ4700億円がここから来ています。 FIFA は世界を地域ごとに分割し、各地域の放送局に独占権を販売します。競争原理が働くため価格は大会ごとに上がり続けています。2つ目はスポンサーです。アディダス、コカ・コーラ、リザなど世界的企業が名前を連ねています。2022年大会のスポンサー収益はおよそ2500億円でした。3つ目はチケットとホスピタリティです。ここが2026年大会で劇的に変わります。2022年大会のおよそ1300億円から2026年大会では4100億円へ、およそ3倍の見通しです。4つ目はライセンス収益です。公式グッズの販売権やゲームの使用料などブランドの価値を切り売りすることで約700億円を稼ぎます。背景ではなぜ FIFA はここまでの収益構造を作れたのでしょうか。3つのターニングポイントを振り返ります。1990年代、衛星放送が普及しテレビの電波が国境を越えるようになりました。これで世界中の放送局がワールドカップの放映権を求めるようになりました。2000年代、インターネットとストリーミングが登場し、放映権の購入者がテレビ局だけでなくネット企業にまで広がりました。2010年代、中国企業がスポンサーとして大量参入しました。数百億円単位の契約を結び、FIFA の収益を一気に押し上げました。お金は希少で強いコンテンツに集まります。ワールドカップはその典型例です。収支、主催者である FIFA 国際サッカー連盟と大会を引き受ける開催国の収支構造は大きく異なります。結論から言うと FIFA が莫大な利益をほぼ独占的に得る一方で、開催国は数兆円規模の巨額インフラ投資を強いられ、単体での経済的収支は大幅な赤字になるケースがほとんどです。それぞれの具体的な収支の仕組みは以下の通りです。1、FIFA の収支構造は圧倒的な黒字。 FIFA は4年周期のワールドカップサイクルで予算を管理しています。最新の2023年から2026年北米大会のサイクルでは総収入が約130億ドル、約2兆円に達する見込みです。主な収入源 FIFA の収入は大会に関する最も美味しい権利ビジネスで構成されています。テレビ放映権料全体の約40から 45%、 スポンサーシップなどのマーケティング権利約20から 25%、 チケット販売及びホスピタリティパッケージ約20から 25%、 ライセンス製品のロイヤリティ約5から 10%。 主な支出 FIFA 自身はスタジアムを建設しないため、主な支出は運営費と賞金、そして各国への分配金のみです。大会の運営費用及び賞金2026年大会の運営予算は約38億ドル、211の加盟協会地域連盟へのサッカー開発資金としての還元。 FIFA は非営利団体という位置づけのため、収入の9割以上をサッカーの発展に再投資分配する形をとっていますが、組織団体として赤字を背負うリスクは極めて低い構造になっています。2、開催国の収支構造巨額の持ち出しと赤字リスク。一方で開催国は大会の華やかさとは裏腹に非常に厳しい財務負担を負うことになります。主な費用数千億から数兆円規模。開催国の負担は主にハードウェアインフラの整備に集中します。スタジアムの新設改修費用、道路、鉄道、空港などの交通インフラ整備、選手村やホテルなどの宿泊施設の確保、大会期間中の厳重なセキュリティ警備費用、開催国が入手できる直接収入。スタジアムに観客が集まってもチケット収入や主要な看板スポンサー料は全て FIFA の懐に入ります。開催国に残る直接的な大会収入は極めて限定的です。国内向けの限定的なライセンス商品売上、飲食や駐車場の運営権などによる一部の雑収入、経済効果と現実。開催国は大会期間中に訪れる多くのインバウンド、観光客による観光消費、ホテル、飲食、交通や建設投資による経済波及効果を期待して立候補します。しかし過去の大会を見ても投資額が大きすぎて直接的な経済効果だけで回収することは困難です。
2014年ブラジル大会約150億ドルを投じたが、大会後のスタジアム維持費が主に2018年ロシア大会約140億ドルを投入、2022年カタール大会都市開発も含めて2000億ドル約30兆円以上を投資したとされ、単体収支での回収は不可能。構図、ワールドカップにおける収支の構図は明確です。FIFA 放映権やチケット、スポンサー料という最も収益性の高い権利を握り、確実に巨額の黒字を出す。開催国スタジアムやインフラの建設費を全額負担し、直接収入はほとんど得られないため、会計上は大きな赤字となる。そのため、近年の開催国は大会単体での黒字化ではなく、大会を契機とした国家インフラの近代化や、観光地としての国際的な知名度向上といった長期的な利他、レガシーを目的に据えるのが一般的となっています。また、負担を分散するために、2026年、大会アメリカ、カナダ、メキシコのように複数国による共同開催へとシフトする傾向が強まっています。限界、収支だけを見ても FIFA と開催国でかなりの不平等ですが、さらに根深い問題もあります。FIFA の収益構造には深刻な矛盾があります。これだけの増収を達成している一方で、現場や市場からは悲鳴が上がっており、これ以上の拡大は困難であるとされる限界点が見えています。1、選手の肉体的な限界過密日程問題。試合数が増えたことで、トップ選手たちの年間試合数は限界を超えています。クラブチームでの国内リーグ、欧州チャンピオンズリーグなどに加え、代表戦がさらに増えれば、選手の負傷リスクが高まります。スター選手が疲弊負傷して大会のクオリティが下がれば、長期的にコンテンツとしての価値を失うというジレンマを抱えています。2、開催国の経済的な限界、過大なインフラ負担。前述のように、これほど巨大化した大会を単独でホストできる国は、世界中で数カ国しか残されていません。莫大なスタジアム建設費や警備費、インフラ整備費に対して、得られる直接的な商業収益、放映権や主なスポンサー料の大部分は FIFA が回収する構造になっています。開催国にとっては割に合わない投資になりつつあり、共同開催アメリカ、メキシコ、カナダなどに頼らざるを得ないのが現状です。3、ファンの購買力の限界、チケット代の異常な高騰や開催地での宿泊費のインフレは、一般のサッカーファンが現地観戦することを困難にしています。富裕層や接待向けのビジネスホスピタリティ席に依存しすぎると、文化としての熱量が失われ、スタジアムの雰囲気が冷え切ってしまうリスクが懸念されています。4、欧州規制と無料放送放映権料の限界。FIFA にとって最大の収入源である放映権料ですが、ヨーロッパの一部の国ではワールドカップのような国民的行事は無料の地上波で放送しなければならないという法律や規制があります。高額な放映権料を支払える有料配信プラットフォームだけに独占販売することが制度的に難しく、放映権ビジネスの伸び台も頭打ちになりつつあります。まとめ、現在のワールドカップは試合数を増やし、チケット代を上げるという規模の拡大によって増収を維持していますが、これは選手間開催国への負担を先送りしている状態といえます。これ以上の拡大はサッカー界全体の持続可能性を脅かすため、ビジネスモデルとしては実質的な限界点に達していると考えられています。いかがでしたか？この情報が役に立ったら、いいねとチャンネル登録お願いします。さて、オランダ戦は早起き頑張りますか？